はい、皆さん、こんにちは。YU-FISH TV です。今回は新年初釣りということで、ジギングを釣ります。とりあえず、頑張ってきます。はい。牛の地区から行ってきます。これ寝物かも。寝物やと思うんで。最高？いや、青だったかな。でもレンコンの可能性ある。ってことは。レンコンなんやつ。回転して上がってみよう。よいしょ。やばい。あ、抜けた。何やこれ。上に上がってきよう。カツオかな。河野さん。なんかおかしい。なんかカツオか横じゃない。カツオかもしれん。やっと買いました。なんすかね。たまちゃん。たまちゃん。たま頭。たまちゃんらしいです。たまちゃんは非常にいいです。たまちゃんっぽいね。
レンコじゃないんだ今のは。レンコじゃなかった。